雪の降る地域ではタイヤ交換は重要だね。冬タイヤは柔らかくできていて地面を掴むように走るので、雪の上では効果を発揮するけど、通常の路面では制動距離やハンドリング性能が極端に落ちるよ。中には一年中冬タイヤを履き続ける人もいますが、危険なので絶対にやめてくださいね。